夕焼け酒場、今宵の舞台は江戸川区船堀。親子で営む人気酒場の絶品料理に舌鼓。不思議、うまい。美味しい。しっかり味がついてるけど、濃いわけではないんですよね。主人は遊びに行く方が多かったんで。言っちゃダメなんだ。いいよ、自由に話せる。大衆酒場の魅力満載です。5月10日夕方6時。